こんにちは、マッツです。今回もこちら、エクスペリア1マーク6、ご紹介していきたいと思います。国内版はね、6月7日からキャリア版がリリース。6月21日、2週間後からはね、SIM フリーモデルも発売されるということでございます。前回はね、ソニーマーケティングさんから発売に先駆けて2週間ほどお借りしておりましたので、実際にこの国内版の SIM フリーモデル使って感じた魅力っていうところをご紹介させていただいたんですけれども、今回はですね、こちらのエクスペリア1マーク6を買ったら手に入れたら最初に設定しておきたい便利な機能をまとめていきたいなというふうに思います。もちろんね、今回はディスプレイサイズが変わったり、カメラアプリが変わったりというところの変化点もあるんですが、それ以外にもね、この上の、ステータスバーのドロワーが新しくなっていたりとか、実はサイドセンスもちょっと変わっていたりとかしておりまして、結構いろいろ変わってたりもするんですよね。電池持ちも良くなったりもしてますので、まあ、どういう設定をしたらより便利に使えるかっていうところをね、ご紹介していければなというふうに思います。では行ってみましょう。はい、というわけで今回はエクスペリア1マーク6を買ったら最初に設定しておきたい便利な機能をまとめというところで、結構私も2週間ぐらい使ってみて、この機能いいなとか、いろいろな機能を試してみておりますので、便利な機能や設定をね、まとめていきたいなというふうに思います。今もうセットアップされている状態なんですが、初期設定の時とかに、結構注目していただきたいのが、ネットワークとインターネットの中に SIM っていうのがあるんですが、この中にですね、実は eSIM を設定というのと、他のデバイスから SIM を移行するという設定が加えられております。これね、 Xperia 1 Mark 5なんですが、 Xperia 1 Mark 5の SIM のところにもですね、ちゃんと他のデバイスから SIM を発行するっていうのが追加されておりまして、多分これ Android 14にアップデートした時ぐらいからあるのかなというふうには思うんですが、 Android でもクイック転送が実は他社のピクセルだったり Galaxy とかだとね、はい、できたりもするんですが、 Xperia でもね、現在は実はできるという形なんですね。これタップしてあげるとですね、ドコモのロゴが出てきまして、これこれをタップしていただくとですね、はい、他のデバイスから SIM を移行するというのが出てきます。で、Android デバイスからの SIM の移行というところで、この QR コードを一応読み込んで、SIM を転送することができる。キャリアのね、オンラインショップとかのサイトでいちいち手続きしなくても、スマホ間で転送手続きを簡単にすることができるというのが、非常に便利なところですね。これ、Xperia でも、これは SIM フリー、手元にあるのは SIM フリーモデルなので、少なくとも SIM フリーモデルはできるという形で、キャリア版でもできるのかな？できたら結構便利だなとは思うんですけどね。はい。Xperia でもできるようになっておりますので、機種変更もね、簡単にできるんじゃないかなというふうに思います。そしてですね、データ SIM 自動切り替えって機能もあります。今ちょっと私、SIM 挿してないんですけど、SIM を2枚挿したりとかしてるときに、例えば、県外のときにデータ SIM を切り替えたりとか、まあ、あとは速度低下してると、データ SIM を切り替えるとかっていう機能を、ちゃんと設定することができます。速度の基準値とかもね、一応設定ですることができる。今回の Xperia 1 Mark 6で、大きく変わったのが、こちらです。はい。これ、ステータスバーのドロワーですね。通知ドロワーのね、このデザインが変わりました。はい。今まではこういうドロワーだったんですよね。だからボタンが一応4つプラス、クリエイターモードのこう画面の切り替えっていうところがね、画面モードの切り替えのところが1つ1行ついてたんですが、基本的に4つだったんです。これ足りない場合にはこれをフッとフリックしたらね、こう8つ出てくる。で、さらにこう右フリックにフリックしたら、また8つ出てくる。みたいな感じだったんですが、まあ大きくて見やすいんですけど、案外使いづらいんですよ。ここに収まらない。だいたいここに収まらないんですよ。今回はですね、はい。もうデフォルトで開いたら8つ出てきます。これめっちゃ便利なの、これ。これがいいんですよ。だいたいこれで、まあやりたいことが、まあまずは8つ出てくる。で、これで足りなかったらもう一回フッとフリックしたら、さらに8つ出てくる。で、合計16個を1つの画面で見ることができるんです。で、この中に大体もう収まります。だから、まあ、そこそこやるのがスクリーンレコードだったりするんです。スクリーンレコードだったりとかね、するんですけど、ここもワンタップでできるし、QR コードスキャナーもここにも、あるので、すぐ QR コードスキャンとかもできたりもします。というところで、
これはめっちゃ便利です。であと、まあ、16個が 1つのボタンでよく出てくるのと、それからさらにこうやってフリックしたらね、さらにプラス2つが出てくるという形になります。こういうドロワーという形で新しくなっていますし、一応変えたい場合には右下のね、はい、このペンのマークをポッと押していただくと、こういう風に、他にもさらに、設定を変更することができますので、これをタップして変えるという形になります。はい、このデザインの変更はめっちゃ嬉しいですね。SIM挿した時の切り替えスイッチみたいなのがあったりとかする、他社のスマホではあったりするので、はい、そういうのがあったりするとなおさら便利かなという感じがします。今 SIM 挿してないんでどういう挙動なのかわかんないんですけど、はい、そんな感じでございます。そして初期設定をした時にも出てくるんですが、ジェスチャーですね、ジェスチャーのナビゲーションモード、もうエクスペリアでは基本的にはジェスチャーナビゲーションがスタンダードになっています。最初起動した時も多分ジェスチャーナビになってるんじゃないかなと思います。もし3ボタンにしたい場合には、こちらのねシステムのジェスチャーというところから、はい、ナビゲーションモードをジェスチャーからね、この3ボタンのナビゲーションにするということをしていただければ。一応、この歯車の設定のところで、こちらでもね、はい、ホームボタン長押し、アシスタント起動みたいなのオンオフを設定できます。ジェスチャーナビの方も、一応こういう風にスワイプしてアシスタント起動とかっていうのができたりするので、ちょっと使ってみていただければというふうに思います。そうですね、私はもうジェスチャーなんでこのままでいいかなというところです。であとはですね、エクスペリア今までね歴代使っていて結構使っているっていう人と使ってない人が分かれるのがサイドセンスです。はい、サイドセンス、実は、多分起動時はオフになってるんじゃないかなと思います。送られてきた時はサイドセンスバーオフになってたので、もしオフの場合はオンにしていただければというふうに思います。今回結構変わってるのがですね、はい、サイドセンスバーバー自体は同じなんですが、今までのサイドセンスバーって、バーを2回タップしたら、こういう風にサイドセンスのメニューが出てきたんですけど、今回は違うんですよ。もう、ダブルタップで表示されません。で、代わりにこういう風に矢印が出てきます。はい、こういう矢印が出てきます。どういうことかっていうと、これね、こっち側にプッてフリックしてあげると、ダッシュボードが出てきます。意外とめちゃくちゃ嬉しい機能、これ。案外、まあ、このホーム画面だったらね、上から下にプッてこうやってあげると出てくるんですけど、で画面だったり、ブラウザだったりという時に、設定のこうやるときはやっぱり一番上からやんないといけないですよね。一番上からこうやってフリックしないといけないのが結構めんどくさくて。で、そういう時に、このサイドセンスからプッて、こう、ダッシュボードを表示できるので、これがめちゃくちゃ便利ですね。歯車を押してあげるとサイドセンスのね、設定もまたやってきたりもします。で、この、サイドセンスなんですが、下から上にプッてやってあげるとこういう風に、今まで、ダブルタップだったやつは下から上になりました。上から下にフリックをすると戻るになるので、こっからこうやると戻ります。はい。っていうのが一応初期設定になっておりますので、タップしていただくとカスタマイズもできます。まあ、ダッシュボード、アプリランチャー、マルチウィンドウ、まあいろいろなのが出てきますので、はい、こういう風にね、いろいろ出てきます。もう通知パネルがいいか、ね、スムーズかなって感じはするんですけど、案外こうアプリ開いてるときに通知パネルって開くことがあんまりないね。通知見たい場合もあると思いますので、そういう時には通知パネルが便利かなと思いますし、アプリウィンドウっていう手もあります。はい、っていうところですね。だから例えばこうやってやってあげると、こうアプリウィンドウ、こうでマルチウィンドウ出てくるとかね、そういうことも一応できたりします。だからちょっとね、動作は変わってるんだけど、結構便利に使えるというところですね。例えばブラウザを開いていて、ちょっと上にこうフリックしてあげるとこういう風に出てきますので、はい、例えば、マルチウィンドウで YouTube を開くみたいなこともできますし、先ほどのこれで、ポップアップでウィンドウ、こういう風にね、YouTube を開くみたいなこともできたりもします。はい。っていうところですね。結構すごいなって思ったのが、このマルチウィンドウスイッチです。このバーを下から上にプッてやってあげるとね、このアプリの履歴画面出てくるんですが、ここのマルチウィンドウスイッチの動作がめちゃくちゃ速くなってます。って押してあげると、ポン、もう瞬時に出てきます。結構このマルチウィンドウスイッチのこの動作って、今までもっさりしたんですよ。エクスペリア1マーク5でやってあげると、これでも結構早い、ね、なんか時と場合によってはちょっと時間がかかってる時もそこそこあったんですけど、これがもうなんかめちゃくちゃ爆速で出てくるので、
ちょっとこれ今回結構感動したっていう、こうスクロールをするっていうこともできたり、はい、します。かなり動作良くなっているので、なかなか便利だなというふうに思いますね。でサイドセンスバーについてはこういうふうに、右側左側っていうところね、側面を選ぶこともできますし、長さだったり、透明感とか位置とかっていうところもね調整することはできます。ここをグッと押してあげるとこう位置をね移動するとかいうこともできます。右左はさっきの設定じゃないといけないんですけど、こういうふうに、ちょっとドラッグして変更するということも、できますというところなので、ぜひね、サイドセンス結構便利なので、ぜひ有効にして試していただければなというふうに思います。あとは設定の中の音の設定です。音の設定で、再生音質、録音音質とかって出てくるんですけど、今回、再生音質でちょっと変わったところがあります。音楽と動画でのエフェクトを変えるということができるようになっています。実はですね、去年の Xperia 1 Mark 5 ではオーディオ設定でまとめられていて、でこの中にも一応いろいろ全部入っているというような状況だったんですね。なんですけれども今回はそうじゃなくて、こうなっているという形です。で、音楽と動画でそれぞれで、どういうエフェクトをするかっていうのを、できます。でオーディオエフェクトをポチッと押してあげると、こういう風にね、はい、DSE アルティメイトと、ドルビーサウンドというような形 でこれがデフォルトのおすすめな設定になっています。音楽は、DSE アのアルティメイトで、動画はドルビーサウンドという形なのがおすすめなんですけど、例えばカスタムでドルビーサウンドにしちゃうみたいないう感じ、しかもここもね映画と音楽カスタマイズみたいな感じで、ね、こう設定が結構カスタマイズできたりします。はい、っていう、こういう風な設定もいろいろできたりもします。で今回一番変わってるのが音楽と動画で、使い分けられるというところですね。まあ、映画が見たい人は、動画はこうね、動画をどういうのを見たいかにもよると思うんですね。その PV とか MV とかであればどちらかちょっと音楽に合わせて、DSE とかにした方がいいのかもしれないし、逆に動画はもうどちらかというと映画ばっかり見るみたいな感じだったら、そういう意味では動画に特化して、まあ、ドルビーサウンドみたいなね、楽しむっていうのもありなのかなというふうに思います。こういうふうに設定変更ができるというところなので、これはねぜひやってみていただければと思います。あとはね、ヘッドホンの個人最適化、これはね去年もありましたが、360リアリティオーディオの設定も一応できたりもしますので、はい、ここら辺はねヘッドホンに応じて使ってみていただければというふうに思います。そして画面の設定です。画面の設定はですね、はい、まずは低残像設定ってやつですね。デフォルトでは多分オフになってるんじゃないかなと思うんですけど、私オンにした記憶があるんですが、120Hz 駆動っていうのがね、できるようになっています。これ Xperia 1 Mark 5も同じなんですが、今回 Xperia 1 Mark 6 は、LTPO のディスプレイでになっておりますので、1Hz から 120Hz までを AI で自動的に制御できるような設定になっています。これね、かなりいいです。ぜひですね、バッテリー、電池持ちキーンで低残像設定オフにしてる人は、はい、まあ、オンにして一回試してみるっていうのは手かなというふうに思います。ちょっと、それでも不満だったらね、うん、オフにしてもいいかなと思うんですけど、はい、っていうふうに思います。はい、あとはね、画質設定に関しては、今回、スタンダードモードでもね、はい、パワードバイブラビアという形で、ブラビアチューニングで美しく、はい、チューニングされているというところになっています。でも、自動クリエイターモード、まあ、これも去年からあったんですけど、自動クリエイターモードっていうのを使うと、適切なモードで、自動的にクリエイターモードを有効にするっていう、ね、一部のサービスで、自動的にクリエイターモードに移行するっていう、ものもあったりもしますので、特にビデオクリエイターとかね、やっぱり動画を作る時の色味って大事だと思うので、はい、そういうところもね、使えるっていうのは便利かなと思います。これは設定で、追加することもできますので、はい、使ってみていただければと思います。あとはね、ロック画面です。ロック画面のところに時間と情報を常に表示、これ、Always on Display ですね。AOD とか言ったりもするんですが、これをオンオフできます。これもオンにしても、いいかなと思う。ちょっとバッテリー使用量が増えたりもするんですが、AOD オンにして、まあ、Wi-Fi 運用で、そこそこ使って2、2日間ぐらいだったので、うん、まあ、これももし、便利だと感じるんだったら、オンにして使ってみていただいてもいいんじゃないかなというふうに思います。とかね、あと、機器を持ち上げて、
通知チェックするみたいな設定だったりと、ここら辺結構いろいろ便利な設定があったりするので、はい、ぜひ使ってみていただければなと思います。あとは通知内容の表示っていうところでね、仕事中にプライベートな LINE とかっていうのを表示するの恥ずかしいっていう場合には通知表示しませんとかにした方がいいかもしれませんね。あとは意外と便利なのが、セキュリティです。セキュリティの指紋設定なんですけれども、はい、これですね、押し込み式指紋認証っていうのが あります。これですね、結構エクスペリアの指紋センサーって感度がいいんですよ。感度が良くて、ちょっと触れただけですぐ反応することがあるので、押し込んだ時だけ反応できるように、設定するっていうのが押し込み式指紋認証やつです。感度がいいっていいことではあるんですけど、ごタッチしちゃった。例えばこういうとこでごタッチしちゃって、エラーで、ね、何回か、エラーが起きたら、もう指紋センサーを一回ロックして、パターンとか数字とかでしか入力ができなくなっちゃうんですね。そうすると結構めんどくさいので、押し込み式指紋認証にしてあげた方が便利かなというふうに思います。はい。あとはカメラですね。カメラ、新しいカメラアプリに変わっております。はい。というところで、ちょっと設定ね、ご紹介していきたいと思いますが、写真モードの場合は、まあ、デフォルトでは、まあ、こういう風に、0.7 倍、1倍、2倍、3.5 倍という形で、簡単に切り替えられて、さらにね、このボタンをタップしてあげると、ね、詳細に、こういう風にね、ぐーってこう、はい。調整を簡単にすることができます。もうほんとシームレスにね、いろいろ設定することができたりもするので、結構便利ですね。例えばね、こう、被写体などね、この画面の中をポッてタップしてあげると、ここの、はい、明るさをこう明るくしたり暗くしたりとかっていうのを簡単に、できたりもしますし、色もこういう風に、補正をすることができます。青色、赤色というところでね。例えば、食事の写真撮ってて、もっと赤くした方が美味しく見えるみたいな場合には、こうグーってこうね、やるということもできたりもするんで。露出だったり色の調整は簡単ですし、ちゃんとこう残り続けてくれるんです。カメラアプリを閉じるまでは残り続けてくれる。閉じて開いたらまたリセットされるんですけど、そうじゃない限りは残り続けてくれるっていうのは、結構がっつりこう写真を撮りたいっていう時にも便利だなというふうに思います。で、そしてですね、この歯車のところ、ポチッと押してあげると、はい、こういう風に、縦横比だったり、タイマー、フラッシュの設定もできますし、さらに詳細に設定がしたければ、メニューっていうボタンをね、押していただければ、こういう風に出てきます。で、おすすめなのが、フォーカスとシャッタースピードをオンにしてあげるというところですね。そうすることでですね、ここ、はい、この倍率設定の上のところに、フォーカスオート、シャッターオートっていう風に表示されます。これタップしてあげると、一応オートになってるんですが、これつまみをオフにしてあげると、こう、マニュアル設定ができたりね。あとはシャッターもこれをマニュアルにしてするということもできたりもします。まあ、基本オートでいいかなという感じもするんですが、こだわりたい人は、こういう風にね、マニュアル設定もできます。結構、普通のカメラ、写真モードでも、こういう風な設定ができるのは。はい。いい構図で写真撮る場合には、まあ、グリッドライン。ね、結構大事だなというふうに思いますし、あとはね、顔瞳 AF ですね。はい。顔瞳 AF をちゃんと、もう、顔も瞳もちゃんと、はい、AF 合わせると。これ、エクスペリアのね、カメラの非常にいいところでもあったりするので、瞳をちゃんと感知させるっていうところね。もしなんか、顔 AF だけになってる場合には、瞳もちゃんと、チェックしてあげるというのも大事ですし、あとは、美肌効果ね。案外大事です。ソニーのね、ZV-1 とかもそうなんですけど、美肌効果かなりいいんですよ。なので、ぜひオンに、してない場合はしておくことを推奨します。で、カメラ操作音もオンオフできます。これはですね、今回手元にあるのが SIM フリーモデルなので、SIM フリーモデルの場合は、デフォルトでオフの設定ができたりもします。もしかするとキャリア版はね、今までも、入りの設定しかできないっていうものが、キャリア版は、多かったので、ちょっとまだ確認できてないんですが、キャリア版の場合は、カメラ操作音オフにできない可能性もあるので、そこはご注意いただければと思いますが、はい、一応、入りすべてと、入りシャッター音のあとはオフ、この3つの段階で設定することができるので、ぜひですね、カメラオフターンを、適切に、はい、管理してください。悪用はしないようにしていただければというふうに思います。あとはですね、シャッターボタンの長押し起動っていうところも、一応オフもできるんですが、シャッターボタンを、はい、
シャッターボタンをここグーッとこう長押ししたらすぐカメラを起動する。で、写真をすぐ撮るっていうことができたりもしますので。これ絶対ね、オンにした方がいいと思います。基本的にはオンでいいと思うんですけど、誤作動が起きる場合にはオフにしてでもいいのかなというふうに思います。であとは、Bluetooth リモコンですね。はい。Bluetooth リモコンって何かっていうと、これですね。このリモコンです。ここに Xperia をはめて、Vlog モニターという形で使うこともできますし、こちらね。Bluetooth リモコンね、こう設定しておくことで、リモコンとペア設定してね、この、拡大縮小だったり、フォトだったり、ムービーの、これを簡単に手元でボタンを押してね、録画撮影ができるというのが便利なところです。で、これのいいところはですね、撮影持続モード。はい。これがついています。これ、Xperia Pro Eye からも搭載されている機能で、Bluetooth リモコンを接続をすると、この端末が熱くなっても撮影を持続し続けられる。このアプリを閉じない限りは。撮影を持続してあげる、し続けられるっていう機能になっています。で、今まではフォトプロとビデオプロって分かれてたので、例えばビデオを録画しててね、熱くなってるけど、ちょっとやっぱ写真の方で撮りたいなと思って、フォトプロに移行してあげようとするとですね、多分一回、ホーム画面かなんかに戻んなきゃいけないんですよ。で、そうすると、その戻ったタイミングで熱いんでもうダメですっていう形でフォトプロに移行しても撮影持続モード起動できないっていう事態があったりするんですけど、今回の Xperia 1 Mark 6は撮影持続モードオンにしておいて、写真と動画をすぐ切り替えられるので、そういう意味ではその熱々のモードでもすぐ瞬時にねモード切り替えられるのは便利なところかなというふうには思います。この撮影持続モードもね、基本的にはキャリア版だと一部のキャリア版は載っていない、可能性があるので、去年まではソフトバンク版とか、あと楽天版は載ってたんじゃなかったかなと思います。ドコモ版と au 版載ってないっていう場合があって、今年はどうなってちょっと、私ちょっと確認できてないので、できたらね、追記とかしておこうかなとは思うんですけれども、まあこんな感じになっておりますので、はい、ぜひ、撮影持続モード使えるエディションをお持ちの方は使ってみていただければと思います。炎天下でカメラ起動してる時とかにも結構強い味方だったりもするので、結構だいぶ熱耐性良くなってるんですけどね。ぜひ使ってみていただければなというふうに思いますね。あとは設定という観点かどうかわかんないんですが、ここには、はい、ルックを設定できるところがあります。これですね。クリエイティブルックというところで、オフからナチュラル、ビビット、フィルム、ノスタルジック、ブライトというところで、普通の写真モードや動画モードの場合は、このような形で、はい、ちゃんと、この見本の写真も載っていて、こういう時にはこうした方が映えるよみたいな感じのことがわかるんですよね。これが結構便利だなと思います。動画モードの場合は、それに加えてですね、シネマティックっていうのが出てくるので、これタップしてあげると簡単に S シネトーン、はい、オンができます。S シネトーンってね、シネマカメラの FX シリーズですね。私も今これ、この Xperia を撮ってるこのカメラは、FX3 で撮ってるんですけど、はい、この FX3 とかね、にも S シネトーンが入っているっていう形で、こういう風な形、結構いい感じのね、色味で撮影ができたりするので、もし動画撮りたいという場合には、まあ、こういうのを使ってみるといいのかなというふうに思います。動画の場合は、こういう風な形で、解像度、フレームレート、ライト、商品レビュー設定、ここら辺を設定ができます。はい、端末の上には、この現在の画質設定が、もうデフォルトで表示されています。4K30fps とかね。多分、初期設定は、フル HD になってたと思うので、もし気になる方はね、ここでタップしてあげると簡単に切り替えることができる。このメニュー呼び出さなくても、この画質設定と FPS に関しては、この上で簡単にタップで切り替えられるので、ぜひ、使ってみてください。で、さらに、ここにメニューっていうところをね、押してあげれば、まあ、こういう風な形のいろいろな設定ができます。HDR、SDR をね、設定するということもできますし、あとは、フレームレートの調整だったり、手ブレ補正もできます。手ブレ補正の場合は高品質を選択しておきたいところなんですけど、一部の設定、例えば 4K60fps 以上選択したりとか、あとは先ほどの画質設定で HDR、 これですね、 HDR フォーマットを選択したりとかすると、この手ブレ補正高品質選べなくて、標準がデフォルトで選ぶような形になりますので、そこはちょっとご注意いただければというふうに思います。あとはマイクですね。マイク多分最初リアになってんじゃないかなと思います。リアっていうのが、ここにもマイクがついていて、要は、モノラルにはなってしまうんだけど、相手の、この被写体の声をちゃんと届けられるっていうのが、このリアのマイク。
なんだけど、もうちょっといい音で撮りたいという場合にはステレオマイクにした方が綺麗に撮れたりするので、個人的にはやっぱステレオの方が好きだなっていう感じはします。まあでもそれよりもこの自撮りでこの Vlog モニターとか使って写真あの動画撮りたいという場合にはリアにするっていうのもいいかなという感じがします。あとその下のあたりは大体同じですね。先ほどの写真と同じなんですが、風ノイズ除去というね、設定もできたりします。これ録音音質。先ほどのね、設定画面の録音音質でも同じなんですけど、風ノイズ除去。はい。今までインテリジェントウィンドフィルターって言ってたやつだと思うんですが、はい。それが一応できます。ちょっとね、風吹きすぎるとね、結構変な音になったりする場合もあるので、まあそれよりも自分の声を届けたい。だから、音質より届けたいを重視したい場合には風ノイズ除去がいいのかなというふうに思います。で、この設定、全部ですね、この上のところは、この上のね、このバーが書いてある、この上の2、3個ぐらいは、それぞれに持ってるので、もしボケモードでも瞳 AF やりたいという場合には、このちゃんと瞳 AF って選択した方がいいです。はい、っていうところですね。プロモードに関しては、今までの、フォトプロとは若干レイアウトは変わっています。今までのね、フォトプロと違うのは、こう、レイアウト変わってるんですけど、モード選択でわざわざこうタップしてこうやってやるって必要はなくなってるのは結構便利だなというふうに思ってまして、例えば、ボケからプロ、まあこれタップ1本、フリックじゃなくてタップでもいけるっていうのも便利なんですけど、フリックでいけるので、だから構えてる状態で簡単にこうフリックでいけるんですよ。こっちだったら構えてたんだけど、やっぱりここで一回ここタップして変更しなきゃいけないっていうのが地味に便能だったんですが、それがなくなったのは結構便利だなというふうに思います。ただオートモードはなくなってます。オートモードは多分その写真モードがオートモードになっているような形なのかなと思います。で、モード変更したい場合にはこの P ですね。PSN。まあ、これは結構どれか固定にしてることが多いんじゃないかと思うので、まあ敵によってね、変えることはあると思うんですけど、プロでもう起動しておけば、ね、S が自動起動ですね。はい。これ一回落として、もう一回起動して、プロ行ってあげても、はい、S のままになってますので、ここはちゃんと、モードは読み込んでますので、でこれで簡単にプープープーってやってね、自動起動できるのはいいのかなというふうに思います。はい。あとメニューの表示に関しては、去年までのね、フォトプロと同じにはなっています。ただ一部ちょっと項目が変わっていたりもしておりまして、例えば、AI 超解像ズームの設定。はい。これがなくなってます。標準のゼネラズーム、AI 超解像ズームって、この、選択なくなってます。デフォルト AI 超解像ズームでいいじゃんっていつも思っちゃうんですけど、この設定がなくなってるので、多分、まあ、そういう形になってるのかな、というふうに思います。あとはね、撮影設定の登録っていうのができなくなっていますね。はい。なんですけど、まあ、デフォルトで多分記憶してくれてると思うので、まあ、ある程度は、なんとかなるのかな、という感じではあります。あとドライブモードですね。連続撮影とかってのも一応できたりするんですけど、プロモードじゃなくて標準の、カメラ、写真モードの場合に、ドライブモードを設定できなくなっているので、今のところね。連続撮影、連写したいとかいう場合には、プロモードを使うっていう必要があります。ここはご注意ください。はい。他の露出色のところは、ほぼ同じですね。ナイト撮影オンオフの代わりに、コンピューテーショナルフォト。のオンオフができます。今ちょっと S になってるんであれなんですけど、プログラムオートにしたら多分コンピューテーショナルフォトがオートになりますね。はい、はい、こんな感じになります。はい、今こっち側はプログラムオートにしてます、ね、こっちは一応オートにしてます。でそうするとまあここがねちょっと違うよって感じですかね、コンピューテーショナルフォト、ナイト撮影いうところ、ここがちょっと変わってるかなという感じ で、あと AF はほぼ同じですね。ほぼ同じになっています。で、シングル、コンティニアス、はい、マニュアル、うん、全部そうですね。はい、同じです。で、セットアップのところで若干、ファンクションメニュー、AEL がなくなってるんですかね。はい、AEL、まあ、これちょっとメニューにないので、なくなってるっていう感じになっていますが、はい、こんな感じになっています。他は大体同じですね。ファンクションメニューもね、こういう風に設定を切り替えることができます。これも多分ほぼ同じですよね。はい、多分このコンピューテーショナルフォトとナイト撮影のこの差はあるんですけど、それ以外は多分全部同じです。はい、同じです。めんどくささがあるとすれば、今までは横になったらね、自動的にこのファンクションメニューっていうのが表示されていたんですけど、まあ、縦の場合はね、一応こういう風になっていて、ファンクションメニューをポチッと押す必要があったんですよね。今回はもう、はい、
縦はね、縦はファンクション押せばね、同じですけど、横も同じでファンクションを一度押さないと、出てこないっていうところはまあ違いかなというふうに思います。ファインダー見るときは、まあこういうデフォルト出てるとき多いですけど、その、ディスプレイで写真撮る場合には、ファンクション押すっていうケース結構多いので、まあそういう意味では、まあどっちでもいいのかなっていう感じでもありますね。はい。もう機能的には本当に Mark 6と Mark 5のこのフォトプロと新カメラアプリでは、ほとんど同じ機能が入っているので、まあそれはもうほとんど、まあ若干の使い方の違いはあるんですけど、まあほぼ問題なく使えるんじゃないかなというふうに思います。まあディスプレイでね、こう、オンオフ切り替えも、プロモードでは一応できたりはします。ちゃんとヒストグラムを表示しますからね。すごいですよね。はい、あとはね、ボケモードとかもちゃんとありますが、ボケモードでボケを使うときには、この、はい、ボタンをポチッと押して、このボケのね、調節をする必要がありますので、ご注意ください。で、ボケ動画っていうのもね、その他の方にあります。はい。こちらからボタンをポチッと押して、やるっていう必要があります。ライブ配信ですね。ライブ配信も設定ができます。ライブ配信の設定に関しては、普通の画質の設定に関しては、ここの、右側のね、ここからやります。まあ、最初はやっぱり HD とか、ちょっと画質、抑えめでやった方がいいかもしれないんですけど、はい、これやります。で、これでメニューを押すと、まあ、ダイナミックレンジだったり、手ブレ補正とかっていうところの設定が一応できます。長時間配信ガイドというところで、こうしたらもうちょっとね、熱とか電力を抑えて、長い時間使えますよ、みたいな。いうのをね、自動で一括で設定するみたいな機能も一応あったりします。で、ライブ配信自体の設定に関しては、上ですね。はい。ここの配信のマークあります。これをポチッと押してあげます。これをね、ポチッと押してあげると、こういう風に、画質の設定ができます。はい。こういう風に画質の設定ができるので、はい。これで、画質を低中高にしたりね、ネットワークを Wi-Fi に限定するのか全て、モバイルネットワークで継続するのかという設定もできます。あとは接続先をね、YouTube にしたら、このログインでね、ポチッと押してあげれば、Google アカウントでログインして、使うことができます。RTMP もですね、一応、ストリーミングの URL とストリーミングキーで、ポチッと押したら、もうすぐ配信ができたりもします。YouTube 側で配信開始ボタンを押したりとか、する必要がある設定にしてる場合には、それをやんないといけないので、もう一台スマホがいる可能性はあります。いうところですね。自動開始の設定にしとけばいいんです。あと終了の時も終了の自動終了にするって設定しておけば、一応スマホをいらなくて一応配信できるかなというふうに思います。はい、一応ライブ配信でもこのように、はい、クリエイティブルックだったりシネマ、Sシネトーン、これを設定することできますのでいいですよね。これなかなかいいかなというふうに思います。あとはね、一応自己責任をお願いしたいんですが、こちらですね、PO Box Plus もインストールしてみました。一応、ノラ APK になるんで自己責任をお願いしたいんですが、問題なく使えますね。はい。一応問題なく使えてます。普通にインストール、APK をダウンロードしてインストールしてば使うことはできます。一応片手キーボードも一応できますね。はい。で、こういうふうにキーレイアウトをね、変更するということも、できますね。はい。いつもよく質問に来るんですが、着せ替え等は多分できないと思います。はい。はい。アルバムアプリもね、問題なく入れることができています。PO Box Plus も、アルバムアプリも一応最新版を入れることが、一応は最新版を入れることができておりますので、まあ多分問題ないかなというふうに思います。はい。はい。というわけで今回は Xperia 1 Mark 6をね、買ったら最初に設定しておきたい便利な機能をまとめということで、ご紹介させていただきました。まあカメラのアプリが新しくなっているとかね、そこら辺の設定のその、使い方の変化っていうのはあったりはするんですが、それ以外にも案外結構ね、そのサイドセンスが変わっていたりとか、あとは画面設定とか音設定のところでもね、若干違いがあったりとかするのもね、ありますので、ぜひですね、自分の好みに合わせて設定をしてみていただければなというふうに思います。結構、なんかね、いろいろソニーのこだわりっていうのが、そういう設定のところにね、現れてるなというところにもありますので、ぜひですね、自分色にカスタマイズしてみると、なかなか面白い経験ができるんじゃないかなというふうに思います。
ぜひ使ってみていただければと思います。というわけで、今回はね、お借りしたんですが、2週間後に、はい、スカーレットのカラーが出てくると思いますので、スカーレットのカラーがね、出てきましたら、またご紹介していきたいな、というふうに思います。というわけでね、この動画参考になった方は、チャンネル登録、高評価、ぜひよろしくお願いいたします。その他にも私もいろいろなスマホやパソコンの情報をお届けしておりますので、ぜひね、チャンネル登録してみていただければと思います。Xperia 1 Mark 6、購入したいよって方はですね、概要欄だったり、コメント欄のね、上に固定しているとこありますので、そちらからね、購入をしてみていただければというふうに思います。ブログ記事にもね、レビューご紹介しておりますので、ぜひね、そちらもご覧いただければというふうに思います。というわけで、マッツーでございました。また次回お会いしましょう。さようなら、バイバイ。ありがとうございました。